三菱電機のエアコン霧ヶ峰。この名前は実は長野県の霧ヶ峰高原に由来します。1967年の発売当時、エアコンはただ部屋を冷やすだけの機械でした。しかし三菱電機が目指したのは心地よい涼しさです。そこで参考にしたのが長野県の霧ヶ峰高原です。ここは真夏でも平均気温20度前後の天然の避暑地です。平地から吹き上がる気流が標高差で約6度も急冷され、年間に100日以上も霧が発生します。三菱電機はこの涼しさを部屋の中で再現することを目指しました。そして今では人の位置や体感温度まで読み取り、自然の涼しさをさらに感じられるムーブアイ技術へと進化しています。